どっちだかわかんないけど。チェキ、あ、チェキかな。チェキってどういうやつだっけ。チェキって昔からあるの？ツーショット撮るやつだよね、チェキって。あ、ポラロイドカメラか。ポラロイドカメラってどういうやつですか？え、何の音カンカンって。え、止まった？聞こえなかった？そやん。2、3回鳴ったよ。今鳴った方向、さっきの遊具の方なんだけど。やだよ、もうやめよう。もういいや。帰ろう。マジで怖い。なんでこれテニスコート明かりついてんの？手拍子なんか叩いた誰か。叩いてないよ、ちょっと。ちょっと。